結構遠浅ですね。かなり浅い。急に変わってきましたね。
急に雨が降ってきまして、タープの下に避難してます。せっかくねキャンプファイヤーで楽しんでたんですけど、天候はね、一応今日は、雨が降るとは分かってたんですけど、なんとかね逃げ切れるかなと思ったんですけど、雨が降ってきましたね。ちょっと初めての雨の中のキャンプですね。ソロキャンプ。でもタープがあってよかったわ。タープ買っといてよかった。このね一人用のねテントだと本当にもう中入ったら何もできませんからね。で前室もないですからね。荷物もこんだけの荷物絶対置けませんからね。1時間ぐらいでやむとは思うんですけどね。雨が止んだらちょっと火も置き火になってるでしょうから、アヒージョでも作ろうかなと思ってるんですけどね。